はい、それでは本日も続けていきましょう。前回リセマラの何十回目かわかんないですけれども150の回復をゲットして、そこで終わらせました。ガッツマンスプレッドガンリカバリー150、いいけれども出るのが遅すぎる。ロングソードダイヤマン、回復の方も、はい、キャノン、ソード、エレキサークル、エレキサークルは問答無用でこれ生きた。エスケープ懐かしいな、おい。パラディンソード待ってたよ。ポイズンアヌビス、大津波、すんげーレベルのが3連続できた。ちょっと村まさきそう。パラディンソードなかなか出ねえなと思ったら、パラディンソードそもそも引いてなかった、まだ。リセマラ3連続であのレベルが出てくるとは思わなかったわ。じゃあちょっと練習相手を探して、あとお前最近だんだん男の顔になってきたな。おくわくちゃな。600のままだよん。実は今この状態でロールが食らえるのはここだけなんです。パネルが目の前にない限り。自分で逃げ道を閉ざしてしまった。
ブレイクハンマー3は持ってるんですけどね。先日オーラのようなものをまとったウイルス増幅したのですが、こいつには要注意です。なんと数字が表示されていて攻撃力がその数字より小さい場合、攻撃が一切効かないんです。対策として当然ですが、できるだけ高い攻撃力のバトルチップを持っている必要があるそうです。ただそいつは攻撃の瞬間オーラから体の一部を飛ばしてくるのですが、そこを狙えばなんとかバスターだけでも倒せるかもしれません。ちなみに他にも方法があります。ポイズンアヌビスを出しておくことです。オーラをすり抜けて攻撃します。科学省に来てなんか探してみようよ。今科学省では全力でワールド3の終末戦争を阻止しようとしています。そのためにワールド3のサーバーのアドレスを突き止めようとしているのです。そういや返してなかったな。返してあげないよ。てかパパも今どうやって入っとんねん。暇つぶしに新聞読むけど。僕らとは違うな。暇つぶしにゲームするのとは異例違いだ。発電所の施設は元通りになりました。ネットワークの一部はまだ直っていませんが、電気を送るのには問題ありません。ビルの事故ってこんなに恐ろしいものだったのに。ネットワークチェック。問題なし。歴プログラムを取られたので発電力が少しダウンしちゃったんですよ。といっても電気が足りなくなったりすることはないのでご心配なく。究極プログラムだからそうそうコピーは作れないってわけですね。エンザー君ならデブサンタウンに行ったよ。本当かわかんないけど、ワールド3の団員が潜伏してるって情報があってね。彼の任務、ワールド3のサーバーのアドレスを突き止めることのはずだよ。それでワールド3を追ってるわけだな。最初これトリプル W って呼んでましたからね。あれ、説明書読まずに読む、やるタイプでしたから、自分。デブサンタウン。バスの暴走はねえよな。ここはデザタウンの3丁目だよ。町じゃなくても田舎は車が多いよ。ひでえ。わかる。少女って自ら言う痛い気な少女がおるかい。電車中央、電車道の中心地だよ。消滅戦争は死ぬのは怖くないが、集めた骨董品が壊れるのは恐ろしい。愛するそれを一番に考えろよ。
お前ワールド3の隊員なら裏インターネットにアクセスする方法知ってるだろ。悪事をするんだ。またガセネとか。どうすれば裏インターネットにアクセスできるんだ。またお前か。任務が忙しいんだ。用がないなら失礼する。なんだよイライラして。困ってるみたいだからわざわざ様子を見に来たのさ。この縁だ。任務に人の助けを借りるほど落ちぶれてはいない。では失礼する。相変わらず嫌なやつ。ねえねえとくん、あ、エンザーを助ける気はねえが終末戦争は止めなきゃ。ロクは俺たちもワールドスリーのサーバーアドレス探してみようぜ。了解。じゃあまずはラインターネットにアクセスしなきゃね。エンザーくん、さっきワールドスリーの団員ならアクセスする方法してるはずって言ってたけど。まずはここは違うっちゃね。じゃあお約束のクノポイズンアヌビス。今ポイズンアヌビスは3つあるからな。横3マス。ロングソードさらに1マス上で、で、よ。自ら後ろに下がって攻撃を受けてしまったり。で、スカルマンゲット。敵一体に巨大頭蓋骨攻撃。で、ワールド3の元団員といえば、日暮闇太郎。日暮闇太郎。もうイントネーションが違う。ボスになりたい。チップを買いに来たりますか？そうでますか。裏インターネットにアクセスしてあげますと。いいでます。ネットくんとの出会いがあったから足はワールド3から足を洗いたでます。そのに応える時が今来たでます。ネットくんのペットに送ったでます。インターネットを電車タウンの方へ進むと裏インターネットへのアクセスポイントがあるはずでます。そこで、そのメモに書いてある暗号を入力すれば道は開かれるであろう。出ます。まあ、だいぶバトルチップも強くなってきたし。都市伝説がありましたね。あるっちゅう都市伝説やのでなほ移動してねえのに両方ともに移動してねえのに攻撃出しましたよ。
キャノンの E があれば、うん。デルタキャノンが打てる。オメガか。しかしこれ Wii U で訂正されたのかな。ガッツマンを敵の前面の、要するにロックマンの場所、ロックマンのエリアの一番前でかつ真ん中でないと全体に行かないっていうやつが訂正されてるみたいだな。前はここでないと自分のエリアに影響が出たり、上のがマスが一つ消えていたりっていう風な感じになってたんですけれども、どうやら訂正されてるみたいですね。下に行くとデンサンタウン、左下は秋原町。これであと放っておいても勝ちに。最初からこれを使えばなぁ。重なった時に攻撃できたのに。うわ、ステルスマインが出てきたけれども、どうだもん、もうこれにかかったらおしまい。ここはどこ？素直にこれで撃破しとけばよかったよ。
うわぁ、自分から閉じ込めてしまった。さよなら。やーべ。どうしようもありません。戻ってきてしまいました。では失礼します。